こんにちは。こんにちは。ようこそ。私のセブンデイズで。おけまる。何をすりゃいいんだ。私はなんかちょっと微妙に、あ、食料がない。食料が相変わらず我々ないので、なんとか。お肉焼いてありますよ。お肉が落ちてる。肉、肉、肉。腐肉？違う。普通の肉。ニワトリ、ニワトリ、ニワトリ。肉ね。ティキンがいる、ティキンが。ニワトリ、ニワトリ取った。ニワトリ取った。素晴らしい。素晴らしい。いや、出れなくなった。どこから今どこにいるのかな黄色はそっち。黄色、あれ黄色あの、粘土を求めて。あ、なるほど。掘ってたら。粘土もいますからね。結構ね、本当に、もろもろ我々には物が足りないからね。仕留めた。ビタミン剤。医療ボックスの中にビタミン剤が入っていればお使いください。お肉焼いてるので食べてください。はい、いただきます。てかこんな木生えてたっけ？え？ねえ。これはね。殺しに来てるんだよな。これはノアさんの仕業だね。殺しに。なんか向こうにもなんかいろいろできてますね。囲ってる。普段は会いたくないけど、腐肉が欲しいからゾンビ犬と遭遇しないといけないんですよね。は、鳥でもいいんだけどね。この場合はまだ鳥の方がマシか。あ、でも、あれだ。ゾンビ、腐肉が欲しいんだったらさ、この町にあいつがいるじゃん。ゾンビって馬。あ、そういえばまだ飼ってなかったっけ。そうだ。マルさん。今なら飼ってるよ。どの場所かわからん。いや、まだわかんないよ。今でもまだわかんないけど、この町にはね、ノアさんと倒したもん。あ、そうなの？素手で？いや、銃撃ちまくって。銃撃ちまくって。あ、でも銃なら勝てると思うけど、さすがに素手ではね。でもハンドガンと、このラッパ銃で勝ったんだから大丈夫ですよ。なるほど。あ、そっか。いけなくもない？え、無視して。マピオンも行きますよ。みんなで行けば、なんとかなるんじゃ。あー、そっか。弾ないんだよな、ラッパ銃も。ラッパ銃、頭持ってるよ。行くか。なんとかなるかな。その代わり、ノアさんがめっちゃ撃ってたけどな。あー、その、まあ、そのポジションを、マピさんが、やると。この街には、奴がいる。マピオンの宿敵が、はあ、あ、そっか、あ、ゴアブロックあるじゃん、あそこ。別にあいつ倒さなくてもゴアブロック剥げば肉手に入るんじゃない？あ、ゴアブロック剥げます？多分剥げると思います。ワンちゃんちょっと試してみましょう。ただ、はい、ナイフが、ナイフ作れるかな？ちょっと確認を。ナイフダメですね。作れませんでした？そうそうです。なんかないとダメだから、とりあえずちょっと殴って、レベルを上げて、なんかシェフとかそういうのを解禁したいので、ちょっと誰か狩りに行きませんか？みんなで行きましょう。空腹でダメージが。そうそうそう、食べ物がほら、お肉を食べなさい。お肉食べてください。結構、いや、食料難結構深刻なんですよ。そうなんですよね。私もちょっと食料ないから、食べるものを、どうしようか。あれ、上の工作物って何か使ったら早くなるとかあります？え？いや、特になかったと思います。わからない。はい。オッケー、お肉焼けたんで行きましょうか。オッケー。行きますか。ハンドガンの一つもないか。ハンドガンはノアさんが持ってるので、終わりですからね、現状。よいしょ、どなたか。はい、何でしょう。方向を示してください。方向は、どこだっけ？どっ
かにあったと思ったんですけど、どこだったっけ？あ、確か、僕とマピさんが、向こうのお宅に住んでたんですよね。NE、NE から E のあたりに多分、奴の巣があると思われます。行ってみましょう。四角いでっかい建物の。近く？近く。なるほど。あ、入れちゃん目の前に。いや、あれ普通のクマ、あれ普通のクマ。え、なんで？いいです、いいです、やりますよ。やってもいいよ。倒せるなら。ほら！まだ到着しています。あ、でも、あれ？あれ？いけるんじゃないか？あ、いったわ！いった！いったわ。オッケーオッケー。あれ？あ、いける。ミヤドン、これ、もしかしたら、普通のクマだったら、我々手を貸さなくても、この人勝てるよ。この人勝っちゃうよ、クマに。素手で。一発しか撃ってないもん。同じく二発ぐらいしか。いや、大してダメージ食らないっすもん。だって殴るたびに1回復するんでしょ？いや、殴るたびっていうか、うん、殴るたびに回復するのと、うん、多分あと攻撃ないのと。あと攻撃食らったら、あれじゃん。レイジモードを発動するじゃん。発動する場合もあります。よし、お肉美味しかった。場合もある？そうなんですよ。必ずじゃないんですよね。あ、そうなんだ。待って、おかしい。これから本番だよ。今のは、今のは、普通のクマ。これから戦うのはゾンビグマだったね。ゾンビグマだときついかな。この街にいたのって普通のクマか。さっきいたのは普通のクマだけど、あの巣の中にいるのはゾンビグマだよ。あ、両方いるんだね。うん。めっちゃクマあって。出た瞬間にクマあって。あらすごいね。それ先いいんだか悪いんだか。重いっすね。ねえ、ちょっとカクつきますな。まあ、サーバー変えないとダメだね。サーバーっていうかパソコン。あ、来た。うわ。あの、やばいやばいやばい。ねえ、大丈夫？マピオンちょっと HP 回復したいんで、ゾンビ倒さないでもらえます？いいよ。あ、あ、こっちから来る。左からゾンビの声しますね。上から降ってきました。リーマン。リーマンゾンビ。相方そうからゾンビが。うわ、回復しててる。うわ、回復しててる。うわ、回復しててる。見て、回復しててるよ、ほら。ほんとだ。はーい、行きましょうか。うん。チャリンコで引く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 。撃って撃って、チャリンコで引く。でもさ、チャリンコで引いたらなんか、体勢崩さなかった？微妙。チャリンコは強し。いや、いい感じで肉が手に入っていきますな。どこから湧いたし。お肉いっぱいですね。いきなりスッと出てきましたね。なんだかんだ言って結構集まってる。ねえ、いいね。はい、オッケーです。よし、これでね、料理のレシピが。ん？どうしました？小動物の気配はない。小動物の気配はない、了解。でも100メートル以内だしなぁ。あ、小動物。あ、小動物いるよ。いる小動物。ここに小動物いるよ。ごめんなさい、経験値。経験値じゃない。体力を。あー、殴られちゃった。こいつに殴られると、最近の場合、膝をね、折られますからね。ぐねぐねるんで。そう。あれ、この辺だったと思ったんですけどね、この辺じゃなかったかしら。ごめんね、あの、方向音痴が道案内するもんじゃないね。これ。あ、撃っちゃった、間違えた。どうぞ、どうぞ。あずまてくるよー。やった、ふにく、ふにく。ふにく来た？ありがとうございます。お、ゾンビだか。あ、よし。あれ、なんかいっぱいいない？待って、待って、今、スキルが発動してしまった。ゾンビだかが一撃で死んだぞ。さあ、こっちだ。こっちだ、こっちだ。ほら、高いよ、こっちだ。遊んでる。高いよ、こっちだ。来たまえ、俺。またでもいい収穫じゃない？これで腐肉が集まるんじゃないかしら。手に入りますね。あ、一応、このなんか、肋骨のやつも腐肉かな。これ、大丈夫、これ、腐肉にできない。どれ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 。これ。あ、できそうですね。ちょい、やってみよう。マピさん、こっちに出た。出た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 、いけるぞ、これ。あ、腐肉が集まるそうです。どれです？こっち。ちょっと待ってください。怖いな、地雷とかない。ここを。あ、生きてる、もしかしてこれ。まだ、あいつらいる。よっしゃー、発砲、外した。あいつ。よいしょー、オッケー。あ、竹が漁ってる体なんだね。なるほど、そういうことですね。
マキさん、こっちよ。はい。あれ当たんない。カタオあ、これ死んでるもしかして。うん、基本ここにいる奴らみんな死、いや、待って。え？あ？死んでなかった。危ねえ。判定入んなかったから。どういうことでしょうね。あ、生きてるこれ。生きてる。大丈夫。カビが生えた。どれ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 。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。ツイッターでいろんな情報を発信していますので、そちらのフォローもぜひお願いします。あと何気に自作で LINE スタンプも作ってますので、よかったらぜひ使ってみてください。それでは次の動画でお会いいたしましょう。噛んだ。